おはようございます。釣り子 TV です。これ小さい付録ね、出ましたよっていうことで、スピンガバチョね、フィッシングショーなんかでも並んでいて、あ、これはすごいなっていうね、小型なんだけど、いろいろね、こだわり満載の、小型付録ですね、ジャッカルから、発売ということで、価格がね、990円。ね、まあなんだろう、イメージ的にはもう1500円ぐらいしちゃうのかななんていうふうに思っていたんですけども、990円でね、まあおよそ1000円ぐらい握りしめていけば買えるよっていうことで、で、まああんまり多分フロッグなんでなくなりづらいだろうし、価格も嬉しいし、何にしてもよく釣れると評判のガバチョシリーズを小型化したっていうことで、これはね1個ねボックスに入れておいた方がいいんじゃないかなと思ってね、1つ手に入れてみました。じゃあね、早速見ていきたいと思います。まずねパッケージはこんな感じで、スピンガバチョ46ミリで 6.2 グラムだよって、フローティングだよっていうようなことが書いてあって、カラーがですね、マルハタ真っ赤チっていうことですね。このカラーはなんか超釣れそうだなと思ってね。まあまあなんていうかね、あんまり俺赤ガエルって本物の赤ガエル、よう見たことないんですけども、暴走リザーバーでね、冬場にね小型の赤ガエルっていうのが雨の後に吹き流されてきて、よくね真冬なのに釣れるなんていうね、まあ、俺あんまりはめたことないんで、もう都市伝説かなぐらいに思ってるんですけども、なんかハマるとすごいらしいっていうパターンがあるんで、そういうのにも対応するんじゃないかなと思って、この赤寄りのカラーですね、選んでみました。じゃあ早速ね開けていきたいと思います。赤ガエルパターンなぁ、今年か来年はやってみたいなぁ。でも真冬の雨の中ね、1月2月とかやるなかなかね、まあいいや。はい、開けてみました。これはねえげつないほど小型ですね。この感じはぁ、なんていうかイメージ的にはちょっとねメーカー違いますけども、青木虫ミッドをもうちょっと大きくした感じと言ったらいいのか。青木虫ミッドなんかもねあのサイズ感でねボコボコにシーズン中は釣れてましたからね。だからそれよりさらにちょっと奥に、まあ、重さもあるし、投げ込みやすいんじゃないかなって思うと、まあ、ちょっと使う場所がですね想像できてくるんですけども、まあ、リザーバーでスピーニングでピーのパワーフィネスみたいなタックルで、なんだろう、一番岸際に届かないとなかなかバイトが出ないなんていう時に、これを投げ込んだらいいんじゃないかなと思って、使いやすそうですね。で、結構細かい作り込みがされているなということで、まずね、まあ顔周りがこんな感じで、ポッパーカップですね。結構ね硬いんですよね。これねしっかりとしたねエッジが出るような硬い素材でできてますね。硬いとフッキングはどうなのって思いますけどね。まずその根掛かりが多分少なくなるっていうところで効いてくるんじゃないかな。もうね結構ね硬いフロッグって自分あんまり使いこなせていないので、ちょっとねせっかく買ってねこれちょっといろいろなタイミングで投げてみたいなと思うんですけど、まあフックはねこんぐらいで潰すと、ここがねちょっとね後ろが重りが、まあ薄っぺらいんですけど重りがあったり、ここからなんだろう、このシリコンラバーを出すためにこの穴の成形をしていたりっていうことで、ちょっとねお尻も固めなんですよね。なんでクリアランスはねこれぐらい、これね結構どうだろう、乗せ重視のタックルっていうよりは掛け重視のちょっと張りのあるタックルじゃないと、もしかしたら張り先出すのちょっと大変かもしれないですね。で小さいんですけども、ここにちょっとしたチューニングパーツが付けられるようなアイがね飾
カスタム用のアイがついてますね。で、熱収縮チューブであって、で、針はね、小さいながら多分これフッ素コートのギャンギャンに刺さる針が標準装備、最初から装備されてますね。で、結構細軸です。フロックっていうには、結構ね、細軸のね、ダブルのこのね、針がついて、ダブルフックがついているので、ほんとね、スピニングで出たやつをかけるためにね、まあベイトフィネスとかでやったらちょっと強いかなぐらいのね、細軸の針なんですけども、まあスピニングで、バコって出たよって、あ、乗ってるっていう感じを目指しているのかな、結構細軸のね針が搭載されております。で、裏の方にはいろいろ説明書きが書いてあるんですけども、まあ、スピンガバチョ、使いやすさとアピール力を兼ね備え、釣れるフロッグとしての地位を確立したガバチョフロッグ。開発者の畑拓磨の次なる一手は、より食わせに特化させたダウンサイジングバージョンのスピンガバチョです。スピニングタックルプラス P ラインのセッティングで、より繊細なアプローチが可能となり、フィッシングプレッシャーのかかったバスも容易にバイトに持ち込めます。アピール力と操作性を生み出す独自のカップ形状、スピニングタックルでも十分にフッキング可能なオリジナルフック、そして移動距離を抑えるとともに生命感を演出するシリコンスカートの量や長さなど、小さなボディの中にも随所に畑拓磨のこだわりを凝縮。一口サイズのコンパクトシルエットは、夏の虫パターンや小型ベイトを捕食する状況で大いに力を発揮することでしょう。オリジナルとの使い分けでトップウォーターゲームをさらに熱くさせてくれますということで、下に説明でですね、ベリーアイ、ブレードやティンセルなどアングラー次第で自由なカスタマイズを可能にするアイを標準装備していますというところと、フッキング抜群のフッ素、コーティングフック、スピニングタックルでも優れたフッキングレスポンスを発揮するフッ素コーティングのオリジナルフックが、搭載されておりますということで、推奨タックルも書いてありますね。ロッドはミディアムライトアクション以上のスピニングタックルで、ラインは、2号ね、24ポンド前後の BE ラインということで、パワーフィネスタックルですね。で、あんまりこのね、奥に入れてね、こうね、ちょっとした、マッドカバーとかも乗り越えてくるように、ちょっとね、強めのね、 PE2 号以上ね、 1.5 号じゃないですね、もう2号前後ある PE ラインで使ってねってね、こういうので出る魚って結構ね、奥の奥の一番一等地にいる魚だから、必然的にバスのサイズもでかくなってくるはずなんですよね。そういうのが来た時に、切れないようにね、ちょっと強めのタックルでぶち込んでねっていう、こういう風に書いてあるわけですね。まあ投げるとなるとスピニングの方がね、スキッピングとかこういう小型のしやすいかと思うんですけども、なんだろう、ベイトタックルでね、この小型シルエットを生かして、そんな難しいところに投げるっていうよりも、こうちょっと近距離戦でチョンチョインチョインチョインチョンガバッていうね、こういった使い方なんかもしやすいんじゃないかなと思うので、まあちょっとね、ボックスに1個入れておいて、あ、これちょうどいいななんていうところがあったらね、積極的に投げ込んでいこうかななんていうふうに考えております。じゃああとね、重さね、重さも測っときましょうね。スピンガバチョということで、まあさっき重さも書いてあったんですけども、はい、じゃあね、スピンガバチョ、これの重さね、一応ね、手元の方でも測っておきたいと思います。何グラムでしょうか。 6.5グラムっていうことですね。およそまあ4分の1オンスをちょっとかけるぐらいっていう感じでしょうか。まあでも、スピニングでは重い方じゃないですかね。で、ベイトタックルだと一番軽いぐらいじゃないかな。で、サイズ感がね、このね、本当小型小粒なシルエットなんで、オリジナルのガバチョフロッグって結構ね、大ぶりでね、固めのボディって印象なんで、もう本当いろいろ考えてこの小型化っていうことなんだと思うので、ちょっとね、いろいろなタックルで使いやすいタックルを探してみようかな。まずはね、カバーの奥に入れる、まあ P
PE 今 0.85 なんだよな、どうかなっていうところでちょっと今頭の中でね勝手に悩んでるんですけども、まあスピニングタックルの強めのやつでね使ってみつつ、あとベイトタックルなんかもねここぞっていうところはちょっとスナップで付け替えてちょんちょんっていう釣りで使ってみようかななんていうふうに考えております。というわけでですね、本日の釣り子 TV はですね、いよいよ店頭に並んだですねこのガバチョフロックの小型タイプスピンガバチョ、これを一つ手に入れたんで紹介してみたいと、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。